こんにちは。アニメ紳士です。今回は有機爆発バーンブレイバーン第12話への視聴者の反応をご紹介します。この動画を見るといろいろな感想や解釈を知ることができて、アニメ視聴の楽しみが増えると思います。動画の前半では放送中や放送直後の反応、後半では放送後の感想や考察をお届けします。ぜひ最後までお楽しみください。スミス来た。どういうこと？全裸最終回。いや、お前が抱きつくのかよ。そこはエサミだろ、エサミ。最後はそうでなくっちゃな。よかった、抱きつくなれるの方で。オープニングの握手回収。オープニング来た。カラオケ流すな。テレビサイズ。SE もりもりバージョン来た。さあ皆様もご一緒に。最高の最終回だった。いい最終回だった。なんだったんだこのアニメは。最終回に詰め込むな。面白かったか。これ考えるな、感じろ系だな。懐かしかった。昔のアニメってこんな感じだ。面白いと思うんだ、バーン。円盤出るのかな。欲しくなってきました。いやー、いい最終回だった。マジで4クールくらいかけてもっと頭のおかしい回を混ぜてくれ。1クールでよくやりきったな。いい最終回だった。すごい勢いで敵を倒したな。めちゃくちゃだけど面白かった。明るく終わってよかった。終わりよければ全ていいし、そのまま体現したな。なんでこれを1クールでやろうと思ったんだ。ワンクールだからこそ好き勝手できた感はあるな。すごいアニメだったな。この時代にこんなのが見れるとは思ってなかったわ。最後はお約束を外さない、いい最終回だった。続編の可能性潰しまくってきたね。翼は合体しなかったね。ブレイバーン楽しかった。ありがとう。ハッピーエンドなのは良かった。あんだけ広げておいてちゃんとまとめたな。ただ正直にクールくらいでいろんなキャラの深掘りとかもやってほしかった。それと何度かここでガオガイガーエンド言ってたんだが、本当にほぼ同じ終わり方して吹いた。基本ギャグアニメだからいいけど、11、12話は勢いだけで雑にまとめたな。まあ様式美は詰め込んだからよし。クイズには身を滅ぼすってことだな。めっちゃ楽しかったわ。終わっちゃって寂しい。何でもあり世界だから2期やろうと思えばやれるけど、綺麗に終わったしまあないわな。ここまで好き勝手やられるといっそ潔いわ。俺は好きだよ。大張りのやりたいこと全部詰め込みやがった。楽しいアニメだったな。最後まで楽しませてもらったわ。変な作品だったけど、1クール楽しんだからよし。ちゃんと1クールで終わりやがった。気持ち悪いけど気持ちの良いラストだった。気持ち悪かったけど面白かったよ。改作でもあったけど改作でもあった。マホこといいブレイバーンといい。頭がおかしいアニメばかりだったな、今期は。なんかよくわからんけど、大張がやりたいことやりきってそうでよかったよ。監督に潤沢の予算を与えて好きなことやらせるとこうなるんだなっていうアニメ。でも嫌いじゃない。なんかロボアニメ作りたいサイゲと大張さんと合体でグリッドマンの次が欲しかったグッスマが手を組んだ結果、なんかすごいのが生まれてしまった。人のみが持つのバリアニメのお約束セリフでなかったのが意外。ルルちゃん救われてよかった。イサミもスミスもみんな生き残ってる。よくわかんねえけど、スミス戻ってきたしまあええか。スミスの蘇生の可能性については考察されてたが、難しい話は抜きにしてノリで生き返ったな。もう生き返ってよいかなと思えたしな。ガオガイガーもそうだったしな。次はバンブレイバーンファイナルだ。スミスの体は神様が取っておいてくれたらしい。まあ時間止めたり戻したりする能力ある機体と融合してるんだから、蘇生くらいできそうだもんな。最終決戦終了。イサミ、ゼンラ、ルル、ゼンラ、スミス、ゼンラ。なんで全員全裸なんだよ。こいつら有機融合したんだ。ルルちゃん最高に可愛かったからよし。有機爆発バーンブレイバーンユニバース早くやれよ。絶対にパチンココンテンツにはなると思う。融合合体とかパチ演出と相性が良すぎる。正直最後成長したルルに抱きつかれるスミス。めっちゃ羨ましいんですが。やっぱり金色は欠かせない。剣合体だったな。そうきたか。
方式としては J デッカーのマックスキャノンみたいな感じだったな。エンドカード山田が拾ってこれ勇者シリーズじゃなくてエルドランシリーズだったか。サイゲのアニメや漫画は割といい意味でクリエイターの好きにやらせる度が高くて、熱量の高さで打率高い気がする。新興パブリッシャーのイメンが出てる感じ。おおむね満足だけどエピローグ欲しかった。ブルーレイに後日談小説つくんだっけ？読みたい。あいあい傘なんだったんだ。ラスボスさんが最後の隠し玉だったか。確かにスペルビア神でなかったもんな。おじさま死んでデスドライブス全滅がトリガーで、感情が揃ったから釘宮が湧いて出たってギミックは正直感心した。なんか途中からラスボスが神楽になってて耐えられなかった。ちょっと超越者のふりしてたけど、普通にわとか言っててダメだった。敵は唐突に湧いて出た割に言いたいこと大体言って言ってたか。前の集会でも暴食は勝手に自爆したんだろうな。暴食はスパロボ参戦とかすれば単独で出てあいつに地球が食われてやべえみたいなステージにはできそう。タイダは何なんだあいつ。本作の MVP を貼る。クーネスのおかげでデスドライブスは全員満足してきたからな。とりあえずデスドライブス関連の技術は全部消滅してくれたようなので、人類の終末戦争だけは回避できた感。デスドラは完全消滅ってのがちゃんと完全に終わらせた感あるな。言いたいこといろいろありすぎるけど、ここまで突き抜けてくれたらもうどうでもよい。あまりにも濃すぎる3ヶ月をありがとう。そしてさようなら、ブレイバーン。すべてが詰まっていた。おおよそ1話の濃度ではない。おおよそ1クール12話でやることじゃない。最高激アツ爆上がり展開すぎて、あの濃度で詰め込まれると人間おかしくなります。どうぞ頼みます。2クールとかでやりましょう。続きを、間の保管を、お恵みを。ありがとうブレイバーン。インパクト大の1話から最終話までオーバリー投入奥義が炸裂していた全12話でした。また次も期待したい。勇気爆発だ。完全新作のオリジナルアニメで予想、良い意味で裏切ってくる作品、なおかつ我々が求めているものを的確に吸収させてくれる最高のアニメ。見た目や次回予告などで物事を判断してはいけないと教えてくれるアニメ。言うことなしの100点。気もかっこいいよ。こんな奇跡的な配分で表現できる作品は当分お目にかかれそうもない。クロスアンジュといいロボットものの鍵は突き抜けた変態か。王道を逆手に取りつつも厚さが高まる段取りが美しいほどに完璧。12話全てに満足できる神がかった脚本構成だった。すごいな。12話通してこんなにも情緒が乱高下するアニメは初めてだったぜ。いや面白かった。とりあえずこの後、スミスとイサミが幸せな結婚が確定してるので安心安心。ブレバンとスミス、両方ともとお別れしたら私が死ぬとこだった。勇気の境地を象徴するバーンブレイブビッグバーンを包む金色の装甲。そして戦う皆から金色の勇気を集め、最後の敵を倒し、その勇敢を称えるように金色に染まる空が勇気爆発の意として機能してるのが最高です。怒涛の最終回、復活のシークエンスはぶっちゃけハテナだけど、もう細かいことはどうでもいいよね。黄金化に真のラスボス、まさかの釘に勇気融合して決着。スミスも戻って全裸で巻く。最後はカラオケ、思い切り楽しませてもらいました。楽しかった。レタレタイサミにどうなることかと思ったけど、ブレイバーンがスミスと気づいてからはロボットもののお約束を詰め込んだ怒涛の展開で熱く駆け抜けた最終回でした。ノリと勢いにとどまらず練られた伏線の回収など物語でも楽しませてくれた両作。ブレイバーン順には濃縮しすぎである。復活、バーンブレイブビッグバーン、最後の敵ベルムビータ、最終は勇気爆発バーンブレイバーンで3話くらいにできたでしょ。とにかく感情が忙しすぎた最終はめちゃめちゃ泣きそうになってるところですごいボケ挟んでくるし、かと思いきやめっちゃかっこいい戦闘シーンで激アツってなるし、1話から最終話まで振り回された。いい意味でね、勇気爆発。最後はしからのカラオケ会。SE とくもり。
駆け足な最終回を束ねて超速、満足感と疾走感があった。掘り尽くされたんじゃと思ってたロボットアニメ。見せ方、組み合わせ方でまだまだやりようがあるかも、と、可能性の地平を切り開いたのでは。もう全部盛りかよ。ここまでお出しされたらもう言うことはない。勇気爆発、大融合、喝采、大喝采、理屈なんか抜きですごいもん見せられた。キャストスタッフ一体感謝。ずっと楽しかった全12話だったです。白畑勇と絶望レルから連行セットの復活、そして勝利からのラスボス降臨、怒涛のパワーアップ、そして勝利からの裸の復活で大団円。ジェットコースターのような最終回だわ。軍の皆が火星に来た時は泣きそうになった。有機てんこ盛り、そしてカラオケ最高です。絶望の中で終わった前回から1話でどうするんだとハラハラしていましたが、スーパーロボットパワーみたいな感じでズバッと終わってよかったです。髪を下ろした勇がとても良かったです。今後もこの髪型でいてほしい。素晴らしい最終回だった。1話から12話までずっと勢いを維持したまま突き抜けていった。勇の心が完全に折れたのも良い。べきべきにへし折れた主人公が再び立ち上がる展開が大好物だから大満足よ。スーパーロボット各あるべし。なるほど、王道な感じの終わり方だった。こういう系統の作品って細かいことを考えずにノリと勢いで楽しむのが一番だな。基本的にイサムもスミスも敵の話を聞かないよね。聞いてもよくわからんが、良くも悪くも懐かしさのあるロボットアニメだった。皆のためならと自己犠牲を発揮したりせず、生きたい怖いと逃げる勇が生々しくてよかった。そうだよね、怖いよね。でもスミスの励ましで勇気爆発し、さらに主題歌が流れ、そして全員集合で強力な敵に立ち向かう様は胸が熱くなったね。勇気爆発、大傑作。笑えて燃える要素てんこ盛り。複雑な構成と伏線を見事に収めきったね。令和のスパロボにふさわしい熱い魂を刻み込めた。エンディングにオープニング流すだけで胸熱なのに、カラオケ付きとか本当に恐れ入ったわ。8つの数用剤が死してラスボス覚醒の発想も見事。12はファンクールと短めだったのに、最初から最後まで熱く駆け抜けた珠玉のロボットアニメだった。ここ10年以内だとトップクラスの傑作だと思う。王道から若干外すのかと思いきや終盤はがっつり超王道。大団円なのも良い。愛と勇気が力のすべて。ロボ好きではないものからしても飽きは来ない展開だったなと頭で理解しようとしたら終わり、熱さに身を委ねなければならない巻き込まれたものの宿命、愛機を何よりも大切にする裸の心、そんなものを感じました。スーパーリアルロボットアニメの金字塔のごとく、考えられるすべての欲しいロボ要素をこれまでかと詰め込んだ最終回でした。最高でしたよ。大張監督、脱帽です。すごい作品をありがとうございました。続編、勇気を貯めて待ってますからね。リアルメカの中にスーパーロボットを、死に向かう敵には愛と熱血を、相反するはちゃめちゃな絵面と情緒の中で、誰よりもヒーローになることを目指し続けた大活劇。あの頃遠い先にあった思いにだってきっと届く。超えられる。人の可能性は無限大なのだから。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。皆さんのご感想や注目ポイント、考察などありましたら、コメントで教えていただけると嬉しいです。このチャンネルでは、最新アニメのみんなの反応や感想をご紹介していきます。様々な考察や多様な意見を聞くと、これまでなかった視点が増えて、アニメ視聴の新しい発見があるかもしれませんので、ぜひチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。アニメ紳士でした。